電線をたどって発電所を見に行くことは可能なのか。皆さんは、どうだろう、皆さん疑問に思ってると思うんですよ。いやそうかな、うん、電線の先には発電所がある、だけど発電所は見たことない。本当に存在する。確かに、うん、発電所確かに、まあ、今回はですね、あのそこら辺に電線がいっぱいこう張り巡らされてるんで。いやそうですね、うん、それをなんか一個一個ちゃんと辿ってって発電所まで頑張っていこうっていう、そういう企画でございます。逆にもあんのかな、うん、ああこうそうそうね、発電所がゴールなの、うん、今日発電所ゴールですね、見つけたら。どこにある、見つかんなかったらどうする。見つかんなかったら可能じゃなかったっていう。俺らが思い描いてる発電所なのかって話もあるよ。発電所、あ、これ発電所みたいな、どんな形してんの。いや、分からん。というわけでやっていきましょう。ファイアー。早速スタートしていきますか。わかりました。まあ大通りに出ますか一旦。はい、街の電線から行くの。うーん、このね、いやでもね、でかい電線あんじゃないですか。なんていうか分かんないですけど、あ、高圧電線、すごい高圧電線みたいな。まずあれを見つけたいよね。あれなんすよ、まずあれがヒント、うん、あれでだってさ、普通の電線より要は強い電線ってことでしょ。左にあるあれは違う。あ、そうだ、あれ高圧電線か。いや分かんないけど、でかいじゃん、圧倒的に電柱の電線ではなくて、うん、あれ辿っていきます、あれから伸びてってんじゃないの、あの細かいとこ。なるほどね。あれだ。でもあっちなんじゃない。あれだ。右か左かじゃん。あれだ。ここ右か左かじゃん。どっちにする一番。一旦右行って、あのでかいやつ追いましょう。八王子方面。うん。わかりました。八王子。でもまあちょっとあれか。方面的には。あの広いとこに立つじゃん。何もない。まあでも八王子は割と山だもん。っちゃ田舎だから。可能性あるよ。高尾山の方とか。え。俺なんか高尾山。これ左行っちゃってもいいんじゃない。うん。行った方がいいか。いいのね。寝ててもいい。ほんまにね。確かに。一番任せ。ごめんけど寝ててもいいかな。どうする？すっごい大きい日本一瞬だったら。あれだね。赤白に。そうか、あれもあれをちょっと追っていきますか。赤白めっちゃ右斜め前にあってる。寄りすぎやろ、お前そんな。かけんな。かけんな。真下行けるやん。すごい。熱っ。あっち。なんて書いてあるか見るべきじゃない。でもあっち、やっぱ厚木の方の見てない。厚木の方っていうか。うん。厚木ではないか。初真下。これどうします。いただきました。あー。いやいや。送電線。ちょっと。拡大してみるか、ズームで。建築注意、接近注意、送電線の付近での作業等をされるときは事前にお知らせください。送変電 J パワー430だよ。やばいよ、430個あるってことだ。私はよし、チェックポイント一応。あー、何番だよ。何番。421か。こっちは浅溝線だ。うわ、まだ別の線だ。あー、なるほどね。どれか1個いかんとマジでエグい。さ、なんだっけ、もう一つ。東幹線。東幹線と名前変わる説はないの。あるな、地域によってな。いいですか。これ右だと山越えができないでしょ。いや、行ってみましょう。行ってみましょう。たまに通るところだよね、これね。ここは浅溝バイパス、右溝バイパス。赤白あるぞ。あれあれに向かえばいい。じゃあまあ一旦そうっすね。おお、やっとだよ。これはまっすぐっすか。電線見てる。これ一旦まっすぐ行きましょうか。え、多くね。めちゃくちゃ多い。あっち上がってるよ。めっちゃ量やんの。低いぞ、俺。何、え、新種来た。え、ちょっと待って。低い。いや、あれ発電所じゃね。マジで。いや、あれ違う。マジ？え、本当に違う。あれ、いや、なんかぽいのあったよね。しかもなんか赤白もさ、なんかレベル高い。赤白じゃない。いや、レベル高い。上になんか仮面ライダーの目みたいな。あれなんだろう。え、なんかさ、リングみたいな。なんだろう。いや、あったコイルみたいな。そうえ、あれはガチ発電所じゃないの。電線巻き取るみたいな。え、変電所だ。ああ、変電所か。変電所だ。発電所じゃねえ、変電所は。うわ。いや、でも電圧ここで変えてる
からもうちょい先にあると思う。え、でもかっけえなこれ。かっけえんだ。今まですげえさ等間隔に集まってたものが、うん、こんだけ集まってるの確かに。メタルギアとか出てきそう。いや出てきそう。潜入するね、うん、こういうとこ。うわ、まさかの変電所まで来た。変電所までは来ましたね。でここがどこから伸びてるかじゃない。そうだよね。ちゃんと待ってみますか、うん、これは何なんだ、うん、この赤いの。でっかい Wi-Fi じゃない。これって向こうに発電所と繋がってるんですか。繋がってないです。これ研修設備なんで、はい、繋がってないそうです。そうなんですね、わかりました、ありがとうございます。最悪やん。でもそれがってことだよ、今作業してるやつが。ああ、なるほどね。そういうことじゃないんだよ、この発電所の話をしてんだよ。プロデューサー佐久間東幹線は、うん、新富士変電所を介してやる。富士書いてある。だからよ、これが2時とかで、そこが1時とかで、さらにその先になると、うん、バリ静岡よ。バリ静岡山梨、ね、静岡山梨越えて長野とか。いやマジだ。やめたい。どうすんねん。こんな非常に知識ない4人でディベートしても無駄だよ。何か詳しい人いないから。うちの親父に電話しよう。おーおーおー、電力会社。電線辿ってったら発電所行ける。変電所経由して発電所行ける。だから今変電所にはたどり着いたんだけど、発電所からの電線は鉄塔になる。じゃあ鉄塔、じゃあ鉄塔に繋がる。あれかな、あの左のやつじゃないの。鉄塔を探した方が早い。あ、低ければボルトが下がるのね。え、じゃあ変電所から、変電所で一番高い鉄塔の線たどれば発電所行ける。いけんのかい。いけるよ。なんでじゃないの。電線つながってねえと電気来ねえじゃねえか、お前じゃねえんだわ。いけるらしい。いけるなんだよ。だ、電いねえとご飯来ねえだろみたいなこと言われたわ。高いのが、うん、要は電圧が高いから、うん、あそこの変電所から伸びてる電圧の高いところをたどれば、おのずとここで変電する前の変電所に行ける。なるほどね。いけないって言ってほしかったな、ね、ほんまにな。この企画でこっさら笑うわ。山越えさしようとしたらえぐい巻き積んでる。ここなんちゃう発電所。見えないくらい火力発電してるから。もう山やめよう。山越え失敗。その左のさ、山に沿って鉄塔に沿って、うん、そっちで行きますか。これもちょっと嫌な予感。これは嫌な予感しかしないね。いけ細いね。細すぎ。通れるね。無理じゃない。まずい。どうやめたいと思う。どうしたいのじゃ。どうしたいの。後ろたたまり場ある。そこにちょっと雲にある。こんな細道。ちょ、前が通したんだ。すいません、道間違えました。真似しないでください。真似なんすか。耐えられるより。いや、そろそろ本当に寝ちゃいそうっていうのだけ。俺はいいんだけど、相当眠いやん。どこ、ここ帰れないとこ来ちゃったんだよ。千と千尋みたいな。やっと戻ってきた。あ、鉄塔だ。うん、鉄塔。久々っすね。あー、そろそろ本当に暮れて日が、鉄塔燃えなくなる時間帯になるんよ。そうだね。これまっすぐ行くと宮ヶ瀬の方に行くよ。はい。湖宮ヶ瀬だろ。らへんまで行ってみてもいいんじゃん。思わない。いや、
や大丈夫、もうとりあえずマスク、とりあえず窃盗が複数で出るまで待ってそうだね、根気よく。あ、もう左にずっとあるわ、窃盗並走してる、まだ並走してる。いいね、宮ヶ瀬も出てきた。宮ヶ瀬は本当だ、水とエネルギーか。いや、発電所って書いてあった。え、本当に本当に本当に、嘘つくない、本当に本当に。え、左ね、左ね、ちなみに見えなかった。一回戻る、じゃあちょっと見てくれ。え、まあ、本当にあの看板のあれね、下のとこで 青い看板ね。青になっちゃう、青になっちゃう。一回左曲がって、まあ、そうすか。発電所、発電所っつった。マジで来たぞ。書いてあったよね、相川太陽光発電所。おい、書いてあったよ、やっぱこっちだよね、相川太陽光発電所。左だったから、じゃあまっすぐ行きます。来た、よし、すごい、調べて。これは発電所だろ、ダムじゃなかったな、太陽光、太陽光なんだ。やっぱ日当たりいいんだ。なるほどね、うわー、よかったってことは、あの鉄人たちは、でも、あそこらへんとね、違うか、太陽光発電所から伸びてるはずだよね。いや、この看板見つけるの熱いね、一瞬見えたんだよ。え、え、え、まっすぐ行った、ね、ほっ、あー、相川太陽光、え、とりあえず右曲がるか。ちょっと待って、ただいまの発電、発電電力ゼロだ。今日これだろ、うわ、思ってた発電所じゃねえ。来た、あった、あった、あった、ほら、ずーい、発電所だ。ちょ、降りよ、相川太陽光発電所。いやー、すげえ、発電所だ。水車の相川だったか、一番近いやつ。なるほどね、マジで。あと宮ヶ瀬ワンチャン、予想は違ったものの、宮ヶ瀬行ったらいいんじゃねえか。いや、もう日が出てないから発電しないで、ね、できてないけど、どこでどう出してるの。ちなみに発電しないで。そうだね、うん、えぐい、ちゃんとしたのあるな。あるんだ。でも俺らが想像しうる発電所が城山にありますね。城山か、こういう感じは発電所っぺーなら、まっすぐ行ったら終わっちゃうね。城山にもあるし、津久井にもあった。でもじゃあ時間の問題ではあったってことね。なるほどね、まっすぐ行ってたら着いた。だってこう、うん、津久井もそうだね。でも変電所の方がやっぱ圧倒的に多いから。あ、でもこっちをね、その示してくれたのはあの変電所だもんね。横須賀火力発電所もあるから。横須賀火力、火力だと横須賀だと思う。へぇ、見つけられた。よかった、発電所あると。助かりました。満足ですか。はい、非常に満足です。ありがとうございました。チャンネル登録ボタンを。押せ！